りがとうございます。特急列車ハワイ池田行き3号です。終わります駅同時刻ご案内いたします。熊本12時5分、鴨島12時18分、青川島12時24分、青山川12時33分、花吹12時41分、貞光12時52分、青鴨13時4分、終点青池田13時16分到着予定です。次は前側から3号車、2号車、1号車の順です。長ほど2号車、アンパンマンカー、電車指定席です。一番後ろの車両1号車は一部座席指定席となっております。後ろ側の青い枕田は12番から15番座席は指定席です。全車禁煙車でございます。禁煙車での車内のみトイレ、電気でのタバコはご遠慮ください。携帯電話のご利用は他のお客様のご迷惑となります。あらかじめマナーモードに切り替えていただき、ご利用の際にはお弁当の電気でご使用お願いいたします。トイレ洗面所の設備は一番後ろの車両1号車の前寄りにございます。乗務員は前谷橋本です。終点の青池田までご案内させていただきます。閉まりかけたドアには絶対手や荷物を出さないようお願いいたします。一旦閉まりかけたドアはそのまま閉まり、指や手は塞ぐなどの恐れがあります。お降りの際にはお早めにお支度いただき、ドア付近のマッチいただきますようご協力お願いいたします。次は倉本に停まります。